ご案内いたします。東京羽田行き16時45分発262便のご案内様、出発時刻15分の16時30分をもちまして、ご案内をお聞きいただいていただきます。では、その問題になりますと、ご案内をお願いします。東京羽田行き森山空港はどうぞお帰りに2階のご安心作業をご手伝いに搭乗時7番へお進みください。電子トイレのご理解とご協力をお願いいたします。ただいま搭乗行き16時35分から18時ただいまからご搭乗をご案内いたします。お客様は2階搭乗口2番へお越しください。